どうも皆さんこんにちは、キョウキョウです。今回はですね、私やっぱりその今回の、クラッシュオブクランの実況者コラボ3人のですね、コウザンさん、ドズルさん、そして私のコラボで、まあそのやはりその同じリプレイをドズルさんもおっしゃっていたんですけれども、同じリプレイをその3人の実況者がですね、その実況するということに面白みがあるんではないかとおっしゃっていたんですね。全くその通りなんですね。なので私もですね、やはりしっかりと実況していかなくてはならないと。ということで、まずは鉱山さんのリプレイをですね、ちょっとお借りします。お借りして、実況していけたらなと思います。まあですね、今後もドズルさんのリプレイ、そして私のリプレイはですね、今再アップとして2回目の攻撃はアップロードしたんですけれども、1回目の攻撃のですね、ちょっと動画を今非公開にしていて、そのアップロードをもう一度その再開できるかどうかちょっとまだ未定なので、そちらはですね、ちょっとお待ちくださいませ。ということで早速見ていきましょう。はい、このような村でございます。私もですね、もうドズルさんのまあ、動画をですね拝見させてもらいました。鉱山さんの攻めということで、まあ早速見ていきましょう。まずですね、ベースを見ていくと、防衛施設はカンストだよな。あ、カンストしてないですね。ここはカンストしてない。この大砲がカンストしてないですね。はい。そして、まあこのベース的には、やはりその、周りが結構多いんですよね。例えば、対空ですとですね、多分このエリクサーポンプもアーチャーで削れると思うんですよ。あとは、ここも、この弊社はちょっときついかな。あとはまあそうですね、あとここのエリクサーポンプもガーゴイルでいけるかわかんないですけども、まあその壁で囲われている施設がですね、防衛施設がほとんどですよね。あとはそのヒーローの寝るところと、あとはその金庫がちょっと、はい、金庫とダークエリクサーポンプ入ってますけれども、それ以外は基本外に出ているので、あとはそのクランの城が中心部にあるということで、星には比較的ちょっと取られても別にいいんだよみたいな感じの村ですね。はい、見ていきましょう。まず編成を見てもらうと、まあ、5ワイプですかね。あ、5ウィービーですね。5ウィワイプっていうんですかね。ゴーレム3体、ウィザードが10体、ペッカが2体、ネクロ3体ということで、まあその、最近ですね、スケルトントラップが、導入されたことによって、スケルトントラップ3個置けますよね。なので、ペッカがですね、スケルトンを攻撃している間にペッカが焼き切られてしまうってことが多いんですよね。なので、そこを補うために、まあ、ネクロマンサーのガーゴイルで、ガーゴイル対ガーゴイルの戦いを見せつけるみたいな感じで、まあ、ネクロマンサーも3体入っております。ウォールブレイカー10体ということで、ちょっとね、この壁の色がちょっと高すぎるので、厳しいかなと思うんですけれども、やはり、まあ、ジャンプの呪文先打ちだったらとか、まあ、いろいろ考えるんですけどね。早速見ていきましょう。まず、ゴーレムを、先っぽにね、出していって、ウォールブレイカーでしっかりと穴開けですね。あ、ここでですね、こちらはしっかりとウォールブレイカーで穴を開けていますけれども、今、ウィザードの塔で、ウォールブレイカーが死んでしまいました。そこでネクロマンサーも死なずにですね、ちゃんとスケルトンを送り込むことができております。さあ、ここで、やはり左がですね、左はしっかりともう穴は開いていますね。さあ、ここでジャンプの呪文を、出したんですけれども、やっぱり中心部が、穴開けができていませんけれども、しっかりとペッカがね、もう穴開けできています。形的には非常にいいと思いますね。そして援軍なんですけれども、援軍処理をしっかりとライトニングでしています。今回穴開けが、やはりその最初でウィズ島でミスってしまっているので、基本的にその、そのウォールブレイカーが9体かな、今回10何体かな、少なかったということで、やはり穴開けがミスってしまっているのが、ちょっと今回もったいなかったかなと思います。さあ、そして残り 8% ということで、まあ、ここで、リプレイ終わるんですけれども、まあ、これの、今回の流れ的には、そのウォールブレイカーでしっかりとここを開けられて、ここはペッカがゴリ押しで開けて、ここもおそらくペッカじゃないな、ウィザードとかゴリ押しで開けた壁だと思うんですけれども、やはり壁が強いということで、ちょっとそうですね、やっぱりウォールブレイカーが、厳しいですよね。ウォールブレイカーの枚数も結構変わってきますし、火壁がレベル6のウォールブレイカーだと3枚かな。3枚。で、青壁4だったかな、確かそんぐらいなんですけれども、やはりその壁が強い、まあでも、最初の方にしっかりとここで
侵入できているので、そしてジャンプの呪文もですねしっかりと打って援軍処理もしてタウンホールは破壊できています。残りのその 8% っていうのがやはりその、こういう外側をしっかりとですねガーゴイルとかで削ればもっと、星にはいけたかなと思いますね。まあそうですね、こういうベースって外側に結構あるじゃないですか。逆にこういうですねこういうその壁の中にエリクサーポンプであったり、あとエリクサータンクもそうですね、あと金庫と金庫入ってるか、まあ、エリクサータンクとか、あとはそうですね兵舎とかが壁の中に入っていればこのベース普通に星に行けたと思うんですよ、鉱山さんも。しかしやはりそのガーゴイルとかを逆に持ってかなくちゃいけないんですよね。やっぱりタウンホール10で普通の攻めをしていくと結構こうタウンホールは破壊できるんですけれども、タウンホールを破壊するまでにパーセントがし取れていないですよね。取れればだからな、まあ、ベースもしっかりと見ていかなくちゃいけないんですけれども、逆に金庫とか金山ですね、金山とか、まあ、エリクサーポンプとかが中にあれば普通に星にはいけたと思います。なのでまあそこはですね、今回はそのガーゴイルとかを、まあ、持っていけばよかったんじゃないかなと思うんですけど、でもしかしそうするとタウンホール破壊できるのか否か、そういう問題になってくるので、まあ、そこがクラッシュオブクラン非常に面白いんですけどね。はい、まあ、非常にまあそうですね、その何でしょうね、ベースに対しての編成選びっていうのも重要になってくるかなと思います。では次見ていきましょう。3 2 1、はい、このような村ですね。もうですね、私もここ攻めようかなと思ったんですけれども、まあ断念しました。でもしかしですね、今回編成見てもらえば分かる通り、まあガーゴイルとかが積まれていないですよね。まあガーゴイル本当に積んでればまあ星にはいけそうですよね。まあこことここら辺のちょっと対空砲の射程がちょっとあやふやですけれども、まあここのエリクサーポンプは厳しいかな。まあ際どいですね、まあ、この2つであったりガーゴイルで削れますよね。ここもガーゴイルで削れると思います。ここもガーゴイルで削れますよね、ますよね、はい、おそらく。でここも多分削れるんじゃないかな。ここは際どいですね。あとここら辺とかも結構その今回やっぱこういうそのクランの城が真ん中にあってタウンホールが外側外寄りにあるベースっていうのは、まあ、ベースを組む上でもこういう金庫とか金山ですね、金山とかエリクサーポンプっていうのは壁寄りに寄せた方が絶対にいいですね。このようにガーゴイルでしっかりとこういうベースの強いところは星にが、まあ取られても別にいいけど、まあ、星さんは絶対取られたくない。そして星1は確実に取られるんですよ。なので、まあ、そういうしっかりと内側にね寄せていくことも重要かなと思います。早速見ていきましょう。まあ、3分かかっておりますね。さあゴーレム1体投入されました。ここでウォールブレイカーがさ、そうですね、しっかりと穴開けできておりますね。はい、そしてさあ、そしてあ結構面はしっかりと取れていますね。さあここで、もうウォールブレイカーで巨爆を起動できてますね。基本的な3面攻めですね。まあ、こういう3面攻めですとやはりパーセントが足りなくなるので、まあ、だから4面攻めとかは結構主流になってくるんですけれども、さあライトニングを持っていっていますが、ライトニングによって結構それてしまっていますね。さあここで中心部に向かって、バルーンとかが向かってしまう。ああ、ここでペッカとかがですねスケルトンに釣られてしまったんですね。なのでフリーズがちょっと無駄になったというか、フリーズがちょっともったいなくなりましたね。さあここでしっかりとインフェルノタワーを破壊できて、タウンホールも取れるかなと思いますね。タウンホールがこうババキに結構釣られてますけど取れました。さあここでやはりですねペッカとかが中心部から逸れてしまったので、その中心部せっかくレイジとか打ってたのに、その逸れてしまったことによってレイジの効果が薄くなってしまったということで、結構そのやはりスケルトントラップとかによって左右される陸軍っていうのは結構難しいですよね。さあここで、あとなんだ、あとは誰が生き残ってるんでしょうか。ネクロマンサー先生がひたすら壁を殴っていますが、でバーバリアンも結構働いていますね。さあ、あとバーバリアン3体、アーチャー1体残っております。そうですね、鉱山さんもやはりこのベースを攻めるにあたって、その無攻撃地帯、あ、いけるんじゃねと思ったんですけれども、やはり、
そうですね、そのパーセンもう少し持っていった方が良かったっていう、まあ、結果論なんですよね。例えばこのリプレイを見て、お前もっとガゴル持っていけよとか、あとアーチャーもめっちゃ持っていけばよかったじゃんとか言うのは結果論であってですね、もう後からですね言うのは非常に簡単なんですよね。やってみなきゃわからないじゃないですか。例えばここの編成でウィザード1体減らし、例えばウィザード2体減らしたガーゴイルを、4体持ってきゃよかったんじゃねとか、まあ、言う方もまあいると思うんですよ。まあ思う方もいると思うんですけれども、いやそれは結果論であってですね、本当に例えばウィザード2体が減ったら、例えばタンホーラー取れていたのだろうかとか、まあ取れていたとは思いますけれども、まあ結果論なのでそれは後から言うことは違うと思いますね、それは本当に。はい、ということで、鉱山さん、惜しく、本当に惜しいですね、惜しくもパーセント及ばずということで、2回とも星1となってしまいました。まあやはり今回このリプレイからですね学ぶことっていうのは、やはりその本当にベース、タンホール10の最高峰、最高峰というか、その上ら辺の戦いにおいて、そのベースに合った編成っていうのをしっかりとやんなと、しっかりと作っていかなくちゃいけないんだなと、そういうことが分かりましたね。ということで、今回は鉱山さんのリプレイをお借りして、実況動画というさせていただきました。ご視聴ありがとうございました。